中国メディアの中国新聞網によると、2日午後5時、四川省雅安市芦市山形で、マグニチュード、M6.1、午後5時3分、同市高良峡県で M4.5 の地震があった。宝鏡県で4人が死亡、14人が怪我した。両県で一時、通信に障害が発生。光ケーブルの主幹線は、間もなく、復旧、他の線でも修理が進められている。市当局は、緊急救援や、武装警察、消防など、約4500人を、両県の被災地に派遣した。香港メディアの新タオ日報などによると、雅安の他四川省の成都や宜賓、楽山などのほか、重慶市でも揺れを感じた。各地で住民多数が建物から外に避難した。省内では電話がつながりにくくなったほか、インターネットの通信速度低下した。中国交通運輸省によると、人口は震源から20キロ以内が約7万人、50キロ以内が約117万人。芦市、山形太平鎮では建物の壁が崩れたほか、宝鏡県では小規模な山崩れが起きた。湖南省長沙市長沙県の飲食店で2日午前6時半ごろ、火災とともに爆発が起きた。消防隊が急行し、火は間もなく消えたが、消防士22、1人が死亡、13人が怪我した。ガス爆発とみられ、当局が事故原因を調べている。目撃者によると、爆発で飲食店と壁を隔てた隣の宝くじ店の内部が完全に壊れた。付近の商店主は、飲食店から火の手が上がったので、通報しようとしたら、もう消防車が来ていた。長沙市消防救援支隊の消防士が、消火活動中、突然起きた爆発で死亡した。中国では、ガス爆発事故が頻発している。5月24日には、チャンスー省常州市の集合住宅で、ガス爆発とともに、建物が崩落し、住民6人が死傷。昨年10月には、遼寧省瀋陽市の飲食店で起きたガス爆発で、57人が死傷した。連日の雨の影響により、2日午後2時の時点で、三峡ダムの放流量は、毎秒48600立方メートル。三峡ダムの水位はすでに 175.8 メートルに達し、陽湖の基準となる。水門ステーションの星子観測所の水位は 35.3 メートルに達し、警戒水位まであと33センチとなっている。オサム川の永州観測所の水位は 30.16 メートルで、警戒水位を62センチ超えた。2日の時点で、長江部観測ステーションの水位が、警戒レベルの56メートルを上回り、39.98 メートルに達したと発表した。城下上流の主流、岳、安価の湖山観測所の水位は37.25メートルで、警戒水位を101センチ超えた。今年の梅雨の時期に、三峡ダムは頂上まで3回の洪水に見舞われ、貯水池からの水の排出に影響を及ぼしました。長江三峡ダム崩壊すると、大量の水が揚子江を一掃します。構造物の貯水池はすぐに、その許容限界を超え、数百万立方メートルの水を排出することを余儀なくされます。